ありがとう生態の平野です。まあ先週だったかな、寝違いを起こした女性をね、こう調整している時にですね、まあ実は食いしばりがひどいんだという声をね、いただいて、そこでまあこの顎の調整をね、したところ、首のね、痛みが、まあ全部取れたというね、話をさせていただいて、まあそれからその食いしばりを聞いたりですね、こう、でも向こうから本当にこう、実は食いしばりが強いんですだとかね、歯ぎしりがすごいんですっていう話をね、してくれるケースが非常に多くなったし、聞くとですね、多分私ありますっていう人も非常に多くおられます。で、まあ、食いしばり、歯ぎしりを考えたときに、これはまあ私のまた、勝手な意見かもしれないんですが、この腕をね、まあ、この拳をね、ぐって握りしめる。そうすると、わかりますかね、顎にすごい力が入る状態ね、歯を食いしばる状態、歯ぎしりする状態、この腕の緊張、これはパソコン、スマホ、まあ、全ての動作がですね、こう腕を使うというふうに考えるとですね、本当にこの腕の緊張が今の現代人どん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 強くなってきている。そして、まあ、巻き方になっていって、首が前に落ちて、ここにすごく緊張が入ります。だから握る、この緊張もあるし、頭を支えるための緊張もあって、そしてそこに、また悔しい、心配、怖い、この握る動作が、ね、入ってくると、もう本当にこのどんどん首、顎にですね、強い力が入ってしまっている。この喉にこの力が入るとですね、これは、無呼吸だとか、まあ、いびきだとか、そういったものにもつながる、そういう、風な感じで、食いしばるを、まあ、ここだけで取るのではなくてね、やはりこの腕からのこの伝わる緊張を、まあ、抜いていくということをね、やらなければいけないというふうに思っています。ですから、この腕の緊張取りの、まあ、スペシャリストである、そして、巻き方のね、調整のスペシャリストであって、そしてもっと多くのね、それを調整する前に大事なことは、関節の靭帯が緩んでいたらそれ調整できないので、それをね、できる、まあ、日本でね、数少ない整体師だと、まあ、本当に自負します。ぜひね、早めにね、今度値上げをもう本当に今、調整してね、やっていますので値上げをします。その値上げする前にですね、ぜひ体験していただけるとありがたいと思っています。まあ、こういうコロナ禍でね、まあ当院も、そのお客様の減少に苦しんでいながらもですね、ワクワク、楽しくね、本当にいろんな発見があって、施術していることがですね、幸せに感じてやっております。ぜひね、よろしくお願いいたします。ありがとう整体の平野でした。